飲めばわかるサバ缶の汁。というわけでサバ缶を使って無限トマトを作っていくで、あらかじめボウルで調味料を混ぜとくんや。飲めばわかるとか言っておきながら、今回サバ缶の汁は使わへんのや。意外と調味料を混ぜたらサバ缶の汁をテイスティングして、刻みパセリ、粗挽き黒胡椒を散らして完成や。